皆さんこんにちは。俊こと松本俊です。アメリカのトレイル、ちょっと、様子を皆さんにお伝えしたいと思いますんで、ぜひご覧ください。まず、こっちが北側の山でずっとトレイルが続いてます。さっき、向こうのずっと上の方まで行って戻ってきました。ちなみにあそこに高台に見えるのが、おとといトレーニングで行ってきたんですけど、ロードトレーニングでずっと上まで続いてました。で、今ずっとアクセスしてきた道がここで、今ここからここを行こうかなと思ってますんで、ちょっと皆さんと一緒に行きます。ここまでですが、ちょっと、感じましたかね。では